しゃみであなたの個性がバレちゃうって知ってました？今日は5つのポイントからあなたのくしゃみ、音量を診断しちゃいます。さあ、どんなタイプが出てくるのかワクワクですね。まずは息の吸い込み量から。これが多いとくしゃみがモード感、まるで風船が破裂するかのごとく。次は筋肉パワー、ムキムキパワーくしゃみ。腹筋と背筋を総動員してくしゃみもビシッと決める。これが俺の鍛え上げたくしゃみ。あなたはどっち？口をガバッと開けて全開口開けマックス、それとも忍者のごとくこそっと口閉じシークレット？そして意外な事実、くしゃみの音量は年齢と性別でも変わる。実は年を取るとくしゃみも迫力増し、音量も倍増だとか。さて最後は周りを気にするかどうか。控えめ派か？いやいや、気にせず豪快派でいきましょうよ。俺のくしゃみは誰も止められない。さてあなたはどのタイプでしたか？コメントで教えてね。そしてくしゃみの音量は自由だ。